音声を出して、危ねえ。いや、ちょっと、昼間やってた原稿を消さなければ。うっかり映ってしまったらまずいオブザイヤー。はい、消そう。はい。ヒュンってなっちゃった。はい。もう疲れて、一歩も動く気がしないので、はい。ゲームやって寝ます。1時間ぐらい。1時間で済むといいですね。はい。まあでもやっぱ9時ぐらいに寝て、朝5時ぐらいに起きて活動し始めるのが一番ちょうどいいな。9時に寝ると、3たす5で8時間睡眠か。まあ実際はちょっと遊んでるから7時間ちょい睡眠ぐらいなんだろうけど。よし、行きましょう。ガベ。オッケー。本編の第1部でハッピーをスカウトできるようになりました。これさっきバルタザールも出てたから、バルタザールもできるようになりましたね。まあでもここまで来たらせっかくだからすすやみ全部クリアして、で、全員仲間にできるようにしてから青に戻るのもいいんじゃないかなと思い始めました。はい。よし、裏切りの時行くぜ。よいしょ。よいしょ。じゃなかった。裏切りの時終わったんだった。すすやみの章。すすやみ。起死回生の策。牛乳が甘い。コーヒートークというゲームをやってから最近生姜牛乳がハマっていて、生姜のパウダーと牛乳だけを使うんですけど、あら、エッチ。いや、いい朝だな。いや、今夜かな。ユーリス、1万円ですね。結構1万円多くてなんか贅沢な感じがしますね。グブツなんとでも言えよ。そういうことは言われ慣れてるんだ。慣れてるんかい。言えよ、そろそろ。グブツグブツ言われてえな。アルファルドはどこにいる？美少女にグブツって言われるのいっぺんに聞くんじゃねえよ。めんどくせえな。あ、すいません。はい。こっちにも都合が。まあいいか。いいんだ。あの人は荒廃の儀を完全これな形で再恩を現しよう返すって言ってたから、恩を返すためにやってるのかな。最中ってとこだな。荒廃の儀って結局何なの？誰かを生き返らせでもしたいわけ？荒廃に4人の使徒の血を捧げ、死者の魂まあ女神を呼び戻したいのが彼ならまあまあまあ995年前、経験な。あ、血の量が足りなかったんすか。あ、まあ一応だから原因は究明されてるということか。とにかく枢機卿は書物を読み解いて、原因は究明じゃなくて解明するもんか。ちょっとわかんないくなっちゃった。執念深さで何年もかけて途絶えたはずの紋章を持つ4人を集め、ボルフクラッセとして自らの監視下に置いた。すべては儀式を成功させるために。経験な信徒。つまりは私たちを殺して血を絞り取ろうというのですわね。そんなこと絶対に許しませんわよ。私はこんなところで死ねないのですから。なんか痛そうだね。嫌だな、そういうの。君は平気なわけ？4使徒の血ってことは。そうだね、自分のもだね。ああ、そうなるな。俺は心底がっかりしたぜ。お前のことを見抜けなかったてめえによ。死にてえなら俺がやってやるよ。ふざけて踊ってんじゃなければな。勝手なこと言ってんじゃねえ。ドブの底で泥水すすって今まで生き延びてきたんだ。ほんと誰が死にてえなんて思うか。美しいな。なんであんな奴に従ってる？命をドブ底に捨てる理由は何だ？決まってんだろ。人の怒ってる顔って綺麗ですね。はい。ユーリス、君はよほど
罰を受けたいようですね。アルバルドさん、ちょっと人格変わってない？脅してるつもりか罰だろうが折檻だろうが、こっちとら慣れてんだよ。若干センシティブですね。君は体一つで貧民街を生き抜き、若干センシティブですね。成り上がった。君自身にどんな罰を与えたところで、だいぶセンシティブな気がしてきましたね。はい。となればやはり君の母親や仲間たちに始末をつけてもらうしかありませんか。それが守りたいものか。アルファルド様、あなたは一体何をしたいのですか？どんな犠牲を払ってもあれ蘇らせたい人がいるんです。あれ女神、君たちにもいるでしょう。蘇らせたいものの一人や二人。いやー、みんなやがては死にますので、はい。だからといって今のやがては人はいつか死ぬは完全に今ヒロアカから持ってきてしまった気がするな。私はいといません。うん、彼女を取り戻すためならば。多分復活しないと思いますけど、そうとも言ってられないんですね。あれ死んでるのか。もしかしておかん？今はですがね。その髪の色もしかしておかん？ちょっと待って。そうだね。全部巻かれてましたね、種ね。すいません、気がつきませんでした。ごめんなさい。謝っちゃった。ああ。彼女さえ取り戻せるのなら、私は何も求めない。じゃあ墓の下うちのおかんおらんかったってこと？私の目の届かぬところ。なんだろうこれ。防腐処理したんのかな？セイロス騎士団ならば動けませんよ。今頃別の任務に追われているでしょう。ああ、そうか。いやー、そうですね。蘇らせたい人でちゃんと気がつくべきでしたね。聖職者がそんな悪い顔をする。あー、察しが、僕の察しが悪すぎる。はい。ハピなら。待て、まだ早い。さあ、儀式に取り掛かりましょう。そうだね。彼らを指示した場所へハピなら魔物が呼び出せるけど、血を流させるのです。アルファルド、そうすれば血の生み出した魔力が猿グツワとか噛ませないんだ。本当にあんたってやつは愚かだよ。でもどのような形でも恩義を報いるということになっておりますね。働いてくれました。ボルフクラッセの動向を逐一報告してくれた。最後に言い残すことがあるのなら聞いてあげましょう。そんなもんはねえよ。俺様はここでちょっと待って。くたばるような小物じゃねえ。俺はな、ただ待ってるのさ。いやー、アイシャドウやっぱ綺麗ですね。いいな。主が舞い降りる音をな。そら、来るぞ。アイシャドウ入れよう。今度入れてみよう。このアバターにも。なぜ？白銀の騎士たちが牢から罪なき者たちを解き放った合図だ。あんたが捕らえて隠していた俺の身内をな。なぜその場所を？いや、そもそも騎士団は言ったろ。あんた本当に悪役面が似合ってないってよ。俺が捕まる原因となったあの掃討作戦の立案者もあんただったわけだが、やり方がずさんだったな。悪役面が似合いそう。俺だけじゃねえ。レア様にもでもあんまり悪人って感じじゃないよな。ここにいると思う。支配下に置く前からはい。すでに俺はレア様と取引していたんだ。いえ。あんたが何かを企んでるなら調べてレア様に報告するようにな。いいですね。あれでもレア様知ってたっけ？あんたは俺の身内を人質に、俺の行動を縛った。はい。ボルフクラッセやアビスの連中の首にまで縄をかけて俺が裏切らないようにした。さすがの俺もレア様に全部伝えることはためらったよ。仲間の命がかかってるからな。こやな。誰も頼れねえとなっちゃ自分の力でどうにかするしかねえ。だからあんたに従うふりをしながら
俺の家族を、仲間を救う機会をずっと伺ってたのさ。子やこのな。後輩の義に備えて、あんたがこっちに戦力を集中させるそのた日をな。だこの背景何が起こってるのか全くよく分かってないんだけど、燃えてる？正真正銘の悪党とバカし合いをするには、あんた少しばかり人が良すぎるんだよ。いいですね。なるほど。君は私より一枚上手だ。これも時間稼ぎの一つなのかな、説明したのも。はい。それがどうしたというのです。儀式を妨げるものはもはやありませんよ。君たちは死ぬ。もう間もなく。そううまくはことが。ことがはっこばっねえ。どうなってんのバルタザール。ユース、お前本気で縛り上げてやがったな。悪いな。お前なら切れ目さえ入れときゃ一応切れ目入ってた適当に引きちぎ優しさってくれると思って。たく無茶言うぜ。こちとら血を抜かれてフラフラだってのに。あれ、血は抜かれてんのか？こんなに時間がかかっちまったろ。お前はもう少し相手を思いやってだな。話についていけませんけれど、とにかく私たちの縄もほどきなさい。かわいい。自分で頼むぜ。ほどきなささっき沈黙の魔法は解いておいたからな。あら、本当ですわね。い。かわいい。自由になったのはいいんだけどさ、なんかこれまだ血を吸われてない？この日のため私は万全を期した。資材も紙頑張幣ってんなも全てを投じた。後輩の義は止まってはいない。4人が逃げ出さぬよう囲みなさい。おい。拘束は解いたというのになぜ止まらないんですの？こいつは、ああ、予定外だ。ガハハハハハハハ。笑っている場合ではありませんわ。私たちの命が吸われてい俺るんですのよ。違う、そう。待て待て。血を抜かれるの予定、外そうかに。備えるのが俺ってもんだろ。魔法で抜くんだ。なるほどね。の足音ってやつが聞こえてきたぜ。どうも、イサクです。お任せする？もう今日、何も脳が動いてねえよ。朝からがギチギチに作業してたところ、もう、なんか本当に今日残りかすみたいな感じになっておりますけど。すべてを原稿に置いてきたって感じですね。はい。はい。この曲、綺麗だな、バイオリンが。バイオリンかな？ユニット選択。いいですね、みんないますね。大きな金塊持ってた、もしかして。ごめん。売りに行こっか。誰だっけ今。金塊売却。はい、大きな金塊売却。あとはいいかな。輸送隊にワンチャンあるんだ。はい、売却します。騎士団ギルドは補充してなかったわ。ないんだ。鍛冶屋、連成。もうなんか最終戦っぽいよね。あ、先生の剣。あー、なるほど。戻ってないから回復して。いや、戻ったじゃん。回復してないんだ。そう。せっかくだから鉄の剣プラスにしとく？鋼の剣も。鋼あんま使わないけどね。連成石あと55個。まあ、じゃあ、いっか。はい。訓練受けもプラスにしときますか。重さがね、軽くなりますからね。はい。こんなもんかな。バルタザール。鋼、やっとくか。ほい。うん、命中が上がる。嬉しいですね。
ユーリスも、テオの訓練用の。はい。とりあえずみんな大丈夫そうかな、持ち物は。大丈夫そうですね。これ最終戦かな。なんかあんまり最終戦って感じがしないな。なんか、復活させた何かよくわかんないものとかと戦えるのかな。いや、女神が復活する。女神復活はしないだろう。だって仲いるしな。大体さ、その血を使ったらもう復活できるっていう、そのノリ自体が不明だよな。ちなみに勝利条件くれ。敵将の撃破。はーい。なんかすごい。なるほど。配置されてるんだ。4人、そんなバラバラのところで喋ってたんだ。なるほどね。敵将真ん中？はい。ライナロックを持ってると。まっすぐやりに行っちゃっていいのかな。はい。まっすぐ行きます。廃墟者。いいですね、名前が。廃墟者。かっこいいですね。僕もちょっと名乗ってみたいさありますね、廃墟者。特に信じてるものがないので廃墟することもできないんですけど。はい。よいしょ。何持ってんの廃墟者くん。サンダーストーン持ってんの？ふざけんな。ひえは ?4？ 射程がさ、ダメなんだよ、これ30で。いや、真っ先にやらなきゃダメじゃん。他にもいる？怖っ。銀の剣、ライナロック。一応君らはライナロックだけなんだ。ライナロックはライナロックであんまりね嬉しくはないんだけど。はい。アサシンか。スナイパーがいて、ちなみにライナロック以外はファイヤー、ボルガノ、メティオ、メティオがあるんですけど、やめてほしい。射程30ですよね。勘弁してほしいんだよな。これ、魔法弱い人来たら一撃で死ぬが。うわー、おえっつっちゃった。はい。でも魔法はそれくらいかな。脇に1ずついて、真ん中に2人いて、で、そうですね、奥の1人と。はい。魔法嫌い。魔法嫌いじゃないんだよ。とりあえず、そうなんだよな。真ん中に置いておきたい。一番前に置いておきたいのは山々なんだけど、とにかく一撃でそういうの魔法をやりに行きたいんだけど、そこんとこどう思う？で、しんがりを、そうですね。いや、でも、先陣切ってほしいけど、いや、でもちょっと先に、あれをやりに行きたいな。入る。届かないんだよな。あとワンチャンアッシュのスナイプか。そうですね。スナイプで届くかなって感じですね。届かないのきちいな。じゃあなしか。じゃあなしですね。先生の射程にでも届かないし、先生は動かせねえんだよな。はい。で、この辺は、この辺も、なんだこれ？ワープゾーン？魔力を吸収し、崩壊に送る渦。ボルフクラッセの4人は死に不可。はい。宝箱あるな。今更宝箱っつってもな。まあいいか。とりあえず、ライナロックの対象範囲外に行かないといけないので、多分動く気はないから、そうですね。一歩ずらしてって形かな。ここか。魔法床か。二人が寄る形にした方がいいか。とはいえな。
ハピとコンスタンツは2人とも回復ができないからどうしようかな。まあでもハピーに狙ってもらうのはワンチャン魔物出してくる可能性あるかな。魔物出してくれるとそっちに注意が引きつけられるし、今はタイミングじゃねえっつってたから今がタイミングの可能性がありますね。はい、まあやってみましょう。ちなみにショップの道具屋に宝箱の鍵は売ってない。はい、ありがとうございました。よし、まあとりあえずやってみましょうか。はーい、お願いします。または20ターン経過。20ターン敗北条件、ベルとボルフクラス生の生徒いずれかの配送。または20ターン。鼻詰まってきてんな。よいしょ。よいしょ。とかいう声を出すたびに、年齢ってなる。いいよね。よいしょ。行きましょう。すでにいろいろ危なそうなんですけど。これが荒廃の木。何が起こっている。そうだね。突然だもんね。魔力が流れ込んでる。4人に血を流させ、それを力に変換して。冷静に見てる。血が流れすぎじゃない？なんて勇気の。そうだね、苦手だったからね、血がね。はい。プレイヤーフェーズ。バルタザールから映るのちょっと面白いな。私たちのそばにある魔力の渦に乗って荒廃への流れを阻害してくださる？そうすれば荒廃の儀は止まりますわ。どうやら私たちでは4使徒の紋章が反発し合って渦に近づけないんですの。4つの渦の上にホワイトプロフクラスの生徒以外を配置すると荒廃の儀を阻止できます。儀式が完成するまで20ターンです。それまでに荒廃の儀を阻止しましょう。俺たちも手伝いてえところだが、この傷じゃそう無茶もできない。毒がついてんのかな。頼むぜ。よこっちに敵は来ないんだ。なるほど。サンダースオブ、上っつっちゃった。どんだけ嫌なんだよ。めちゃくちゃ嫌ですけど。ぼちぼち動くか。どっちか一体でもやらんときついよな。あれ向こうサンダーストーム反撃してこないの？どうした？なぜ？83、88。そうですね。今猛烈に訓練用意味を持ってきておけばよかったって思ってますね。ナイス！素晴らしい。ヒルシクラッセを甘く見たか？と思ったけど、これ結構前から来るね。大丈夫かな。はい、頑張ります。届くかな。狙撃。狙撃に反撃は入るんだ。これはちょっとなんかよくわかんないですけど。いやー、きちいなー。一旦待つかー。焦らず戦おう。そうなんだよな。あんま入んねえんだよな。天帝の剣だと。アサスススンたちも来るでしょ。そういうことするんだ。死ぬじゃん。死ぬじゃん。一応、はいはい、任せて。避けられると。
100% で入るなです。ほんと邪魔。感謝。かっこよ。え、ちょっと待って、お前もやんの？それはダメだろ。ぶねやれー。すいませんでした。必殺見てなかった。危ねどうせ日頃の行いがどうとかでしょ。え。いや、十分。イエーイ。戦いの空気苦手だ。リブロを飛ばせる。あ、助かる。ありがとね。感謝。あ、補充アニメはとりあえず切っとこうかな。ピエンってなっちゃった。補充アニメオフ。先生に行ってもらおうかな。ディミトリに行ってもらおうかな。切り込もう。ナイス。前行っちゃおうか。先生、いやでも先生ここに立っててもどうしようもねえからな。先生ここに立ってもどうしようもねえからなって。言い草よ。ねえ、なんも入らねえ。買った。あれ？あ、いて。よし。私の力見せてあげる。あ？何が来るんだ？弓が来るのか？それはまあ大丈夫でしょう。手斧で失礼いたします。ナイス。感謝。レベル差、おお、素晴らしい。結構レベル差が空いてて、怖い。31でしょ。28なんだよな。まあ、こっちもどうせ同じ耐久なんで何にもできないんですけど、はい。どうしようもねえな、前行こうか。戦技？ああ、狙撃がね。まあでも入らないんです。あ、3入る。なんで？近いからかな。削れるなら削っておきたいけど。鋼入れとくか。85だから入んない可能性もあるな。いや、かっこいいな、モーションが。ナイス。先生、前行きましょう。あ、なんかバルタザールめちゃくちゃ狙われてない？気のせいか？大気。こっちはそんなでもないけど、バルタザール大人気では？あれに行った方がいいか、むしろ。こんなに太刀打ち対処できるかっていう話はあるんですけど。バジュラ使っちゃいてえな。まあいいか、鉄のコテで。それはそれとして。そうなんだよな。逃げ場はこっちはあるけど。あ、バルタザールも一応逃げ場あるんだな。39か。まずいな。39はまずいな。一丁やりますか。どう考えても39はまずいんだよな。まずいんだよな。家計やるか。全然ありでしょ、ここで家計は。と思ったけど、そうか。奥にいるもんな。名前が出てこない。アルファルトさんか。アルファルトさんおるからな。家計取っとく？あんまり無理させない方がいい気がしてきたな。こいつが厄介なんだよな。高速回避、命中が89。ここら辺も命中89なんだよな。あ、これが命中79なのか。なるほどね。命中120。ちなみにこっちは命中132。
回避が53で、ちなみにバルタザールの回避は49が回避はちゃめちゃに高えな。前に出てもいいのか、バルタザールは。なるほどね。それはありだな。前出ちゃうか。そうなんだよな。廃墟者じゃねえ。なんだっけ、フォートレス倒せるのが、そうそういないので、でも、ここに乗って待ち受けるのはありだな。待ち受けるか。フォートレスだけが怖いんだよな。フォートレスが怖え。来るんだ。で、どうするか。行きますわ。コンスタンツェを下まで持っていけると楽なんだけど、ここ OK なんだ。下まで持っていきたいですね。攻撃？サンダーストームがそれこそね。70で入る。入れて70で。一人やれると楽になりそう。ただ70なので、そういうこともある。はい。つまんな。これが資源の荒廃の力。楽しそうですね、アルファルドさん。信じられないほどの力が荒廃に守られている私たち。どういうこと？敵も味方もお構いなし。どの辺の範囲が10受けたんだ、攻撃。はい。大丈夫かこれ。やべえな。間に合う。ナイスー。助かります。アルタザールのレベルが上がっていく。感謝。いいと思う。金塊もういらなくないから、多分もう終わるっしょ、これ。はい。最高。あれもしかしてマジでみんな銃受けてるこれ。やべえ。マジで早めに行かないとまずいんだな。かっこいい。ナイス。未だ道は長い。感謝。あまりにかっこいい。ナイス。素晴らしい。ありがとうございました。いけるなぁ。いけるなぁ。ピエン。さて。すげえいっぱいあるな。魔法使いてー。ねえんだな。ここら辺は来ないんだ。いや、結構 HP がギリギリだな、全体的に。アルファルドさん、この4人で倒しに行った方が良かったのか？いや、無理だな、フォートレスがな。ここら辺やっとくと楽になりそうだな。入ってくれー。ナイスー。思い知りましたわね。ここでよろしいですわ。毒で死ぬのあったっけ？あんまり記憶はないんだけど。あったような、なかったような。あんまり深追いするとやるのがめんどくさいんだけど、そうとも言ってられないからな。とりあえず、リンハルトにはハピを回復してもらわないと、ハピはちょっと危ないな。はい。先生はまっすぐ行ってアサシン倒せます？倒せませんか？そうですか。
素晴らしい。入れよう。ナイス。じゃない、必然さ。成長の手応えありだ。あまりに爽やか。いいと思う。思いっきり離すか。いや、もう隣行っちゃうか。一番奥まで行って儀式のやつを止めに行くのはありだよな。で、ここ殴ってから向こうに。いやー、結構痛いな。殴ってから行きましょう。いやー、ちょっとでも77、2回はきついか。さらっと当ててくる。スマートすぎる。感謝。で、ディミトリが行くのがいいか、右奥は。そうだな。あともう一人は、もう一人じゃない、もう二人か。誰に行ってもらうのがいいんだ？先生はそんなに足が速くないけど、ただ耐久はそこそこあるから、とりあえずこの、早くしよっか。どうしようかな。どっちに近づけようかな。下に持ってくってった方がいい気がしてきた。そういえば、使えないのか。なるほどね。回復、ライブ、リカバーも使えるのか。ライブ。いやー、焼け死に水。とは言わん、とまでは言わんが、結構、ギリギリだな。今、金の落ちる音が。気のせいか。45、つえー。ここも45だったわ。防御が16なので、お前、その大胆な腹筋、はだけ具合の前で、防御は26も、46の20、45か。19。19、1回はきついな。早くしときましょうか、こっち。ありがとな。ねえ、これ以上戦わせる意味ある？いや、帰りましょう。攻撃です。こっちで入るな。攻撃です。32回か。入ったら嬉しいですね。よいしょ。はい。もう使えませんが。ナイス。それじゃん。届くんだ。届くな。こう行きますね。はい。届くな。こっち行きますか。めっちゃ来るやん、アサシンの人。はい、大輝。で、回復を入れて、どうも。こっからでも届くのかな。戦技。訓練読み。おりゃ。89か。頼む。ナイス。
喜んでる暇はない。あまりにいい仕事をしてくれる。もうちょっと前出るっても大丈夫か。いけるね。いやでも隣り合ってた方がだそうだな。大輝見えた。ナイス。ナイス。53当ててくるな。よし、とりあえず止めに行ってみるか。これ乗っかったらどうなるんだろうな。そのユニットが使えないとなると非常に困るんだけど、とりあえず行ってみるか。どうなった？そう、それで良いのですわ。あれまだ止まんないの？あ、上のユニット一時もわかんない。まずいですね。まあとりあえず一回動いてもらわないとダメだな、こっちは。はい。まずいで、っていうか魔物出してくれるかと思ったら意外と出さないな。これからかな。今後の魔物に期待かな。これアサシンだから、アシュ君がいいか、一番は。別の弓。いやー、入らんな。ナイス。この調子で頑張りますね。あと命中命中が高いの107、151、103、110。RP にやってもらうのがいいか。いやでもあっちにいるはい、任せて。魔法系攻撃ドーラ。ナイスナイス。ため息つかせようとしないでくれる？かわいい。最高ってことにしとく？僕このコメントがめちゃくちゃ好きなんだよ。最高ってことにしとく？かわいい。先生たまにはなんかちょっと仕事してもらっておとりになったりしてもらって。こっちの人たちあんまり来ないですね。あれなんだっけ。なるほどね。先手の剣で、意外と入らねえし。意外と強い。はい、お願いします。ナイスー。感謝。先生のレベルが上がんないんだよな、本当にな。お、いいっすね。さすがだな。ナイスー。こっち来んの？なんだこれ、ウォリアーか。馬に階段登ってもらうよりは、ウォリアー引きつけてもらおうか。回復してもらって。回復届かねえや。回復、リブロを飛ばしてもらって、あといるっけ？とりあえず、そうですね。この辺も欲しいな。ミニトリに飛ばしてもらって、そうだな、ディミトリはこっちの奥行ってもらおう。右手奥に行ってもらって、よいしょ。あと、ここら辺敵いなかったっけ？
で、もう一人右手が欲しいんだけど、先生に行ってもらおうか。どうしようかな。ヒルダがいいかな。だとしたら、こうじゃあ、よいしょ。入るかな。入んなそうだな。入んねえな。38なんだよな。当たるか当たらないかで言うと当たらない。当たらんな。誰狙い？あ、こっち？いやー、全然当たんないっすね。当たんねえな。危ないんじゃありませんこと。そうですわね。16ですわね。回復したいですわね。よいしょ。じゃあ、しゃあなし。アイテム使いましょう。そうなんですよね。攻撃できたらしたいんですよね。もう一旦いけるんじゃないか。あら、素晴らしいですわ。さすがでございますわ。後悔先に立たずですわ。素晴らしい。で、下行くか。合流する。あ、でもここにいてもらってもなんか構わない感じはしてきましたね。待機ですわね。右手でももう一人行ってもらって、先生がいいかな。ムーブ5、ムーブ8、ムーブ5、ムーブ5、ムーブ6、ムーブ4、ムーブ4。右手、左手、もう一人。クロードに奥行ってもらうとして、右手じゃ左手先生に行ってもらって、で、ヒルダに行ってもらうか。あとのメンツは前から攻める感じで。で、いやー、迷ってるな。ユーリスとバルタザールをどうしようか、だいぶ迷ってるな。行くか、上から。魔法使えるもんな。ということで、じゃあ2人で戻りますか。2人で戻りますかの難しいところは、どっちかだけしか回復できないんだよな。いや、ユーリスは2回攻撃で、2回移動できるんだっけ？再移動あったような。なかったっけ？気のせいだったっけ？宝箱開けられるんだ。忘れてた。宝箱開けるか。回復はいらねえ。サイドもできるんだ。今週の一番いらねえしてしまったな。当たらんな。当たらんな。はい、4、6、4。間に合うんだろうか。待機。降りなくて。いや、降りるともしかして、移動範囲が、増えなかったわ。まあ、今のなしだ。乗ってくれ。待機。アッシュくんを置いておくのはもったいなくないか？もったいないですね。はい。僕も前に出した方がいいと思います。
あ、でも、そうか。間違えて鋼でやっちゃった。まあ、いいか。はい、ナイス。僕だって戦える。魔法が、タイマーが31。ちなみに、ライナロック。ライナロックではないでしょ、来るのは。メティオですよね、多分ね。メティオ。メティオ。威力10か。あ、まあ威力一応下がるんだ。暗夜魔法だったっけ？隣接末も来ちゃうから周囲は危ないんだよな。いいなぁ。暗魔法いいよなぁ。うち使える人いないんですけど、10。で、攻撃が5下がるから47か。47。16。いやー、きっちいですね。で、誰かに回復を飛ばさなきゃいけない気がしたんだけど。届くのかな？回復、リブロ。お嬢様のとこ飛ばしたいけど届かないですかね。はい、わかりました。今一番危ないのはヒルダだから、ヒルダは隣接で回復しましょう。回復、ライブ。そうめんね。で、ヒルダに行ってもらう。左手はじゃあ先生にするか。先生に行ってもらう。待機。で、こっちは上に上がる。次のターンじゃ足りないか。いや、いけるな、足りるか。で、回り込んだ方が良さそうですね。まっすぐ行けたら行きたいけど、どうかな、待機。で、ハッピーはタイマー26か。タイマーが一番強いのは、舞台表見られたっけ？舞台表。舞台表タイマー見られないっけ？あった。能力、タイマー、魔法タイマーユーリス、ハッピー、リンハルトが1番か。そうですね。はい。前に出すならリンハルトと。そういうことかな。はい。面白くなってきやがったぜ。あまり面白そうな声は出してませんけどね。ライブ。リカバいいとこ見せねえとな。ー。ナイス。あれ止めるとなんとかなるんだろうか。今金の落ちる音が。金の落ちる音がね。はい。わからん。崩壊の封印を解くことでどうなのか。とりあえず、道具。持ち物。調合薬。持っててよかった、調合薬。コピーはどうしようかな。今の感じだと、右手に1、2、3、4、5、6。左手いきますか。なるほど、あれプレイヤーフェーズいいんですか？それはどうも。入るなぁ。先生、間に合いますね。待機。とりあえず行ってみて何が起こるかだな。待機。待機。
撃間に合いそう？ヒルダいけますね。どうなった？あ、収まった。儀式がこれでは失敗して。ガハハハハハハ。すまんの。めんどくさい儀式だったが防げたようだな。あとはこれで20ターン縛りが消えたかな。こうなったらもはや誰の血でも構わん。それはダメなんじゃないか。その血で。それでなんとかなるんだったら豚の血かなんかでお願いしますと言いたいところだけど、あ、今何の罪もない豚が死んでしまった。すいませんでした。コンスタンス・フォン・ヌーベル行きますわ。いい。素晴らしいですわ。見まして。やっぱ本家はいいな。素晴らしい。私は止まりませんわ。最高。さてどうしようかね。タイマー23なんだよな。本当はこの人たちを呼びき出したいんですけど、動いてくれる気配がないんですよね。お前らもうちょっとムーブ増やしてこいや。頼むわ。あまりに嫌なんだよな、メティオが。メティオだ、まあでも2回か。2回なら魔法の強い子をちょっとじゃあ、まあ具体的に言うとリンハルトにすまねえ、すまねえ、すまねえ。それはまずいですよなんだよな。まずいんだよな。それはまずいんだわ。こっから届くか、魔法使い。戦技、狙撃、鋼。ワンチャン届くんだ。それは超クール。いやー、それはかっこよすぎますって。アシさん、ありがとうございます。かっこよー。そうか、26か。それもありだな。傷薬が10で調合薬が20だかな。はい。よし。23、19、23だし入ってもいいっちゃいいんですけど。ただ2人相手にするのはちょっときついよな。なるほど、こっちの方が狙われるんだ。それは草では。待機だな。魔法2回が解除されるまで待機ですね。彼女が蘇るまで儀式を阻むと。いや、きっつ。あ、忘れてた。そうだ、隣接。すごい勢いで忘れてた。おっと、ナイスー。何も入らなかった。びっくりしちゃった今。すげえ勢いで忘れてた。注意して動かないと。
そうなんだよな。9なんだよな。まあ、なんもないよりはマシという説はある。ナイス。そうですね。僕に今必要なのは撤退と睡眠だよ。持ち物調合薬。で、もう一人魔法を受けるのをハッピーにお願いしても。いやー、あいつ来んな。お前普通に邪魔だな。先生はタイマーそんな強くないんだよな。大気。こっち来てもらおうか。メティオはいくつだったっけ？ 40？ ああ、装備してるの。47か。47、19で、20、違う、47から19いくと、ボドボドだな。24？ 47だから28か。いける。行こう。サクサクワジラ使っちゃってるけど。ナイスー、素晴らしい。35を避けるのは素晴らしい。ナイス。あ、こっち狙うの。俺を狙われるのはって感じだな。はい。よし、行きましょう。ちなみに、コンスタンツは多分23か。HP が少ないからな。あんまり前に出したくはないんだけど。1回なら耐えられるな。耐えられるよね。47だから30か。いけるな。行くか。これなんだっけ？回避床だっけ？これ魔法？防御床か。防御が上がったところで意味はないんだけど。行きましょうか。あんまりゆっくりしててもしょうがないし。メティオか。あ、こっち来るんですか？ちょっと待って。47、23で。ちょっと待って、47から23がいけない。24、24か。回復しとこっか。持ち物。傷薬。はい。あ、こっち来んの？人生いろいろかよ。タイマー14でしょ。47。必殺見てないんだけど、必殺いくつなんですか？必殺がわからん。命中 100%。はい。とりあえずじゃあもう、アイテム、持ち物。あ、調合薬しかねえ。傷薬ないんだ。まあ、いっか。はい。こっち来るんだ。誰を前に出したいかか。でももうターン残ってる人いないか。有率動かしたらおしまいだな。よく耐えてくれた。感謝。ハッピーには魔法を入れてもらえたらよかったなと思ったけど、ちょっと届かなかったですね。
先生また出遅れてんな。ごめんな。もう、攻撃それしかないんですか。言い方。コンスタンツェが、あれ戦技なし？戦技じゃねえ。騎士団が引き込みで、集団魔法炎で、乱戦、集団魔法届けばやりたいな。戦いの空気苦手だ。回復、リブロ。そうですね。いい働きね。間違えた。間違えたというか忘れてた。クロードを回復しなきゃいけないんだった。大気。うっかり抜けてた。自力で超語訳。頼むぜ。つまんの。超語訳。攻撃、ファイヤー。ナイスですわ。素晴らしい。研ぎ澄まされた一撃でしたわ。さすがですわ。次のターンですかね。よいしょ。大気。回復ライブ。助かったぜ。足具も結構ボロボロになってんな。計略。大撃か。大気。先生、今回間に合わないです。今回っていうか、今回もっていうか、はい、すいません。デミトリが引き込みだったっけ？一斉突撃か。一斉突撃。これやっぱり、地形、あれですよね。引っ張り出すのできないっすよね。速さ封じ、移動封じ。敵フェーズ中に受けると次の時間、全能力。なるほど。怒りの陣。怒りの陣やりたくねえな。特殊効果、状態上、移動効果、移動効果無効か。参りましたね。あれ？攻撃魔法なかったっけ？魔法強い人の方がいいんだけど、ちなみに直で殴りかかると強っ。かけ35しか入らん。35割しか入らん。35割すげえ入ったな。35割しか入らんのだが。ユーディスの命中率でそれっていうことは他の人誰も入れらんなくない？そうでもない？演技。わかんない。計略もしかしてゴリゴリに落とされるのか。早期で78。あんま変わんないもんな。頑張ろうか。100で35返ってくるの鬼畜すぎんか。泣いてしまうわ。
警戒すべきだ。こんなこんなん泣いてしまうわ。アルファルド様、覚悟なさい。彼女がもはや交わす言葉はありませんわ。楽しくなってくる。ありがとう。素晴らしいですわ。ごっついな。あー、かっこいい。最高。かわいい。たまたま調子が悪いだけですわ。素晴らしいですわ。これ、いや、みんなにやってもらえばよかったな。そっか、会話あるんだ。でももうこれやっちゃったらおしまいだもんね。しかも2だから何も入んねえわ。やべえ。ゼロってなんだよ、ゼロって。そっか。あれが騎士団の効果か。リザイア。こうなる前にやらなければいけなかった説ですかね。はい。じゃあ皆さんにちょっと来ていただいて。いやー、入んねえな。びっくりするぐらい。これも入んないよでしょ。バジュラでも。いやー、ワンチャン入るな。68。それでいくか。68でちょっと。何これ大撃来るのか。あ、一応来ねえな。これで終わると穏便だな。穏便だな。ああ、でもいいか。とりあえずじゃあ他の人に会話が聞きたいのでお願いしまーす。会話が聞きたいとはいえ何のあれもないのはちょっと。攻撃、つばめ返し。つばめ返、いや死ぬわ。死んでるわこれ。あかんわ。かけ入れるじゃあ。所詮、愚かな狼だったということですか。誰にも何にも縛られてたまるか。鎖に繋がれたままの人生なんてごめんだね。いいね。20しか入らないんですけど、入った。それは来る。それは来るです。まだだ。まだギは。あ、連戦やめてくれ、連戦は。はい。ナイス。これからボス出てくるね、多分。寝るか。この程度じゃ俺様は満足しねえぞ。おい、これで満足しないのか。やべえな。いいと思う。はい。感謝。楽しい後輩の儀。ターン8で終わったんだ、なんだかんだ。そうなんですよ。お嬢様がいっぱい倒してくれたんで、非常に助かりましたわ。すげえレベル上がった。感謝。素晴らしいですわ。連成的感謝。もう一戦ありそうですね。さすがにもうちょっと僕の脳がさっき、さっきもうなんだ。繰り下げのない算数までできなかったからな。びっくりしちゃった。寝た方が良さそうですね。今でもが私に剣を向けるというのですか。いやー、勝手におかん復活させられようとしても取り戻したいとは思わないのですか。先生の母親だって苦し紛れの揺さぶりが。ただそれは本物みたいですね。母は自分を産んだ時に死んだ。いいえ、紛れもなく
割と普通にその亡骸引っ張り出して防腐処理かこうして勝手に保存してた20年以ピエン上も前に死んだ者の体が20年一緒にいるよお前さ彼女の姿は生前と何も変わらない。はい。あ、何もしてないのに魂だけが生きてたんだ。失われたかのように他の人のものと異なる作りをした体なのか。あ、そういう。何らかの術で保存されているのか。じゃあワンチャン崩壊の儀で戻る可能性あるのでは。違いますか。はい。私は10年前のあの日。あ、よかった。20年じゃなかった。いや、10年は相当長いぞ。彼女の死の謎を解き明かすこと、彼女を蘇らせることのみを考えてきたのです。ああ、でも10年前に見つけちゃったらな。レア、彼女を殺したのは貴様だな。21年前、彼女が泣かぬ赤子を産んだあの日、彼女に何をした？なぜ彼女の遺体が残っている？お、謎解きする？私は持ちません。あ、持ちませんなんだ。一つ伝えておきましょう。自らの命を犠牲にし、我が子を生かす。それを選んだのは、その生かした我が子に、石をぶち込んだと。そのことに偽りはありません。アルファダメだ。この辺は本当に早めに真実を知らないと僕のわだかまりが。はい。もう無意味な行為はおやめなさい。どうして貴様の言葉を鵜呑みにできる？どうして貴様を信じられる？こうして彼女の遺体が目の前にある事実に語る言葉がないなどとほざく貴様を。レア、貴様に用などない。私のすべきは割とわかるなってなってきちゃった。そうだね。そうだねってなっちゃった今。先生、それでいいの？決着をつけようって、何と何の決着をつけるのかな。まあ、おかんの死体を勝手に復活させようとするのは止めようっていう話かな。それはそう。死んだ人は戻らんのじゃ。はーい、行こう。決着をつけよう。ええ、放ってはおけないわ。すぐに追うわよ。はーい。ユーリスたちはどうする？今のあまりに気が抜けている。俺様はそんなにやわじゃねえよ。むしろ血が減ったおかげで頭が冷えた。そうだな。じゃなきゃ今頃たぎった血が俺たちの頭から漏れてるところだぜ。私をあなたたちと一緒にしないでいただけるかしら。気分は最悪ですのよ。血抜かれた時ってね、なるよね。わかるわかる。最近献血してないからさ、そろそろ行くか。ハピもやるよ。この前献血しようと思ったら、歯医者行った後だったからダメだったんだよね。歯医者行った後ダメだったね、そういえばね。忘れた。はい。何？グーパン？あ、大丈夫？あ、でも今の音だと結構軽くした感じかな。すまない。俺はお前らを利用した。こうしなきゃ絶対に誰かが死んでいた。はい。それが俺の身内だったか、ボルフクラスやアビスの連中だったかはわからねえが、私たちがそれほど信用できなくて、あなたという人は本当に水臭いですわ。あ、好き。別に利用されるのはいいんだけどさ、先に相談しといてよね。まったく。かわいい。お前が人質を取られて大変だって事情はよく分かった。仕方ねえ。だが仲間だろ、俺たちは。
背中を預け合って戦う戦友だ。ああ、今のハンの顔可愛かったです本当にねバ。カだったよ。はい俺はありがとう、お前ら。さて、バカへの説教は一旦終わりだ。もう一人のバカを殴り飛ばしに行くぞ。もちろんお前も手を貸してくれるよな。いいね。殴り飛ばしに行くぞっていうのがバルタザールらしくていいですね。やりに行くぞでも殺しに行くぞでもなく殴りに行くぞなのは非常にいいですね。当然だ。気持ちいい返事だな。じゃあ内重決戦じゃないか。これやりたいな。でも今の僕の脳だと多分大修道院で生まれ育った私にとって髪切ろう。彼女こそこの世界の全て髪を伸ばした全てのキャラに言ってしまう。髪を切ろう。共に歩いたことも彼女との記憶は何もかもが眩しかった。うん。それが彼女の幸福だというなら、私はその門出を笑顔で見送ろう。なんかすごい寝取られみたいになってるんで、寝取られっていうか、あれな、僕の方が先に好きだったのにのやつじゃん。きっと彼女を笑顔にしてくれる。私はそれでよかったのだ。修道院という閉じた世界しか知らぬ彼女は、彼は広い世界を与えた。すごいなんか彼の話をする彼女、追体験をさせられている。寝取られというか、僕の方が先に好きだったのに。やめろ。僕はそういうその分類としてはうつぼっきに入るタイプのものは非常に好きなんですけれど、好きなのでやめて。やめろ。性癖が。やめろ。21年前、はい。彼女は息を引き取った。そのあたりのことまだ詳しく分かってないんだよね。その目で見ることもないままに。今10年ぐらいそれ勝手に考えて反芻してたでしょ。はい。私たちは見送った。彼女の物語に終止符が打たれ、そこに疑念の余地はなかった。そうだね。10年前、私がアビスの隠し通路の先で忘れ得ぬ面影の亡骸を知らん人とかだったらまだ良かったけど、好きな人が全く同じ姿でここに落ちてたらね、それはしょうがない。しょうがないかな。しょうがない。しょうがない。という気持ちになってきちゃった。はい。いいと思います。でも、レア様に疑念を持つまではいいけど、復活させようっていうのはちょっとどうかなって思いますね。はい。そこは諦めてくれ。でもどうしよう。自分のじいちゃんとかが、もうやめなさい。30年、40年、いやもっとか、その、亡骸を持ってたりしたら、綺麗な、やべえってなっちゃうな。最初からそれやればよったんじゃないですか。この魂を呼び戻せなどしません。いいえ、魂どころか、体さえ完全に再生することは。体はでも再生してんだよ。再生というか残ってんだよ。まずなんで体がそのまま残ってんのかを説明してほしい。はい。でも、女神。それにしてもさ、女神の魂に体を復活させるのに、4人の聖人の知恵を使うのもどうなんだ。はい。やめてくれか。今ね、このやめてくれの選択肢をあんまり選びたくなくて、ぐだぐだしてるところなんですけど。やめてくれか。
やめてくれ。まあそうだな。やめてくれだな。どうしようか。これ、媒介にして、なんかすごい魔物が現しちゃったら、それはそれで、遺恨が断ち切れるか。やめてくれ。案ずることはありません。君の母は、今日、ここで蘇ります。あ、信じてるんでね、そう。はい。時は満ちた。あの男ではなくて、君は不満かもしれないが、迎えに行くよ。一人。ワンチャン、蘇ったとしても、でも絶対喜んでくれないよなーって。あれアルファルトさんアルファルトさんこれ、後輩がアルファルドと遺体を取り込んで。あ、一体化してんじゃん。一体なんだ。赤い。あれこれ、やはりなんか、幸せな感じになってない？よかったね。よかったねかな。ああ、もう戻れないね、あれね。あらこれが崩壊の儀なのか。死者を蘇らせるにしちゃ随分と。っていうかレア様一回やって失敗して分かってるんだったら割っといてくださいよ。もしかしたらワンチャンあるかもってやらせるんじゃないや。はい。この事態を引き起こした責は私にあります。そのけじめをつけさせてください。ですが、いや、ユーリスはあんまりやってないというか、ほとんどアルファルドさんがやったというか、私はしていません。教団の犬として戦いますよ。レア様が取っといたせいというか、コンスタンツの笑い声は最高っていうか、アルファルド様は私たちを利用し命を奪おうとなさいましたわ。です、だとしてもかつて行く当てを失った私があの方に救われたのも事実。ここで決着をつけて差し上げるのが私にできる恩返しというものでしょう。アルフさん、人に戻れないのかな。なんか死者を生き返らせようと頑張って自分が死ぬなんて。どうなるんだろうね。今までは成功してないと思うけど。俺たちは受け止めることしか。あ、このセリフでもう全くなくなりましたね可能性が。はい、行きましょう。俺たちも手を貸すよ。一緒に峠まで登ったんだ。下りも一緒さ。いいやつ。最後まで付き合おう。少しは役に立てると思う。完全に巻き込まれてるのに。世紀の物語に幕を下ろしましょう。皇帝の器行こう。決して無理をしてはなりませんよ。あなた方に命じます。赤き獣、枢機卿アルファルドを止めなさい。でもこれだってもともとレア様のせいというか、いや違うのかな。崩壊作ったのそうじゃないのかな。なんかもうまあいいや。まあよくないや。まあいいやというのは今の脳で考えてもどうせ答えが出ないので、また今度元気な時に考えてください。で、マップ配置がどんな感じだ。お？ギミックなし？殴りかかる感じ？敵将の撃破が勝利条件、敗北条件ベレとボルフクラスのいずれ生徒のいずれかの配送。
ほう。後ろから行ける人は後ろから行ってもらって一気にって形かな。うん、はい、わかり。飛行距離うん。いや、ユーリスを前に出して、前に出てもらうのも面白そうだな。それはそれでね、あり。このままでも良さそうかな。なんか物落ちてるけど、なんだこれ。なんか落ちてる。瓦礫。あ、はい。なんかなー。はい。まあ、あんまり関係ないかな。四方かポーから殴ればいいかなっていう感じで考えております。ムーブロック。はい。ムーブロックじゃない、ムーブゼロ。はい。鬼神の一撃命中プラス20。HP ゲージが4本あんの。4本あんの ?4 本あんのそう。やりますか。決着つくといいですね。勝利条件敵将の撃破。敗北条件ベルト。ボルフクラスの譲り感を配送と。美しき大聖堂が傷だらけに、うん、このままでは崩落してしまいますわ。うんうん。おとなしくしてくれそうにねえな。本気でやるしかないか。2人分あるから顔が2つあるみたいでいいな。皆で囲んじまえばいい。一気に距離を詰めるぞ。行くぜ。流行るなって。この手合いに常識は通じないぞ。あ、すいません。あの獣が何をしてくるかわからない。警戒しながら進むべきだろう了解っす。はい。一丁やりますか。あ、ここじゃできないのか。これくらいかな。あれここでもダメだった。これくらい。電気トリック。ぼちぼち動くか。で、ベートも脇まで行けるか。どうしようかな。他にでも足速くないよ。はいはい任せて。奥まで行くチームと、奥まで行くチームを先に動こう。そうか。そんなに奥まで行くめっちゃ進んでいったな。はい、頑張ります。回り込むチームとまっすぐ行くチーム。はい。脇行く？先生はまっすぐ行ってもらおうかな。コンスタンツ・フォン・ヌーベル、行きますわ。行きますわ。戦いの空気苦手だ。あ、でも先生は秋行ってもらおうか。そうやな。私ですか？なんかしてくる？いえん。あれは幻影みたいだね。しかもアルファルドそっくりの。キングオブ厄介じゃん。戦いにくいじゃん。ハピちゃん、無理は禁物だからね。メティを使ってこなければ何でもいいんですけど、あとサンダーストーム。あ、良さ。あ、なんですか。赤き獣の傷が治っあ、お厄介オブ厄介かよ。ライナロック持ってるし HP が60ある。ベアラート無所属になってる。無所属新人。はい。炎の魔法を極めた賢者。守備の高い敵に対魔法を使える。あー、なるほど。まあ、とにかく厄介だな。
帰ってくるし。とにかく厄介だな。帰ってくるんだ。厄介オブ厄介か。厄介すぎる。ナイス。賞賛はあった。賞賛はあったけど、あまりに厄介でめまいがしている。助かりました。結構きちいけど、次のかコンスタンツェの魔法に行きたいと。元のアルファルドさんよりは多少弱いっちゃ弱いけど、殴った方がいいのか魔法でやった方がいいのかって迷うな。ちなみにバルタザールが殴るとバジルあと何回使える？バルタザールに入れてもらった方が良さそうだな。頼む。ナイスナイス、素晴らしい。どうしよう次のターンまた回復かとしたら。調合薬、柚子薬を送る。待機。この人次どこ攻撃する気です？攻撃しない、動かないんだ。先生もこっちにやっちゃうか。それはあり。脇から殴りに行く隊がだいたい届いたっちゃ届いたと。エデルガルトはそこだな。よし、待機。めっちゃ吸われてんじゃん。一旦で2体生成するってことか。はちゃめちゃに厄介だな。計略角形が80で入る。これ絶対入れてえな。どうしよう。一回全部倒してみるか。非常に厄介なんだよな。で、3体生成されたらそれはそれで嫌だけど。鋼の弓連成しようと思ったけどすっかり忘れた。ナイス。
入ってくれ。助かり。ナイス。思い知りましたわね。なんかデクノボみたいに倒れていくの結構なんか思うところがあってしまうな。助かります。ナイス。異物にも矜持はあるんでね。調合薬めっちゃ増えたな。であと1体か。ユーリスにやってもらうんだといまいちあれなんだっけ。そうだな。26か。16はでっかいけど、まあ24ならナイス。でここだとぶつからないのか。待機。はい、先生はその辺りに行っていただいて。ナイス。柄じゃないんだけどな。マジでなんか落ちていくのを見てると、そのなんか言いようのない感覚にとらわれるな。あとは待機でいいか。よしよし、じゃあ次のターンは行こう。行ってみよう。ハピもまあそこで。もし復活したら、そうだな。何体復活するかなんだよな。2ずつか。いや、じゃあさっきの一旦無駄じゃなかったと思う。計略入れます。一斉突撃。助かりますわ。ロック草。ロックは草。草を生やすのは人間と。計略。これが荒廃の力なのですわね。いえ、考えている暇などありませんわ。死ぬな。やっぱ死ぬな、アルファルドさんな。的ですわね。油断大敵ですわね。素晴らしい。1。やれんのかなこれ。開けが、開け入れるのに邪魔だな、君。真ん中入ってる。真ん中。真ん中じゃねえか。端っこなのか、こうすると。開けから入れてえな。邪魔なんだよな。よくできてるな。邪魔なんだよな。
乱戦、この目の前のが1個割れるだけだったな、確か。だとしたらここに入れたいか。あ、大撃だったな、そういえば。大撃だったよね。大撃でしたね。こうにます。受け止めるとは言ったものの、思ったよりとんでもねえ姿形だな。せいぜいこの勝負を楽しみ、私が必要ですわね。一杯食わせてやりな。びっくりするぐらいやべえ。鋼の指強化しとくべきだったな。それはかっこいい。ナイス。喜んでる暇はない。めちゃくちゃ情報薬が増えてくな。はい。頼まれちゃ答えるしかねえ。みんな顔がいい。ねえ、あそこ1枚残っちゃうんですよね。あいつマジで邪魔なんだが。攻撃計略。マジで邪魔なんだが。はははははは。ちなみに計略は無駄魔法炎1枚ずつあるか。先生なんだったっけ？集団突撃だったっけ？計略一斉突撃だった。痛みを入れる。使うなら今だろうな。一斉突撃を入れる。手を貸そう。この一手だ。あ、計略の回数が増えた。それは感謝。攻撃ドラ。あ、でも帰ってくるな。やべえな。回復ができるけど、まあ、とはいえ、あと遠くに入れられるメンツがいないので、そうですね。ちなみにこれ君誰やるつもりなの？
あ、先生。リンハルトに回復してもらうしかあらんね。もうアルフさんは外の世界。すまねえ、ハビ痛えけどすまねえ。回復しよう。そっち回復すんのかな、もしかして。じゃあこっちからやっちゃう。あ、家計あったな。すっかり忘れてた。はい。次回もし倒すときは忘れないでやりましょう。はい。ナイス。回復いろいろ。ありがとね。そっちじゃなくて。もうこっちやっとかないとダメか。予想通りの結果ね。このターン攻撃やかんかった。あ、もう、帰ってくんのお前ら。魔物砕きでも全然入らねえんだが。魔物砕きでも全然入らない。なんだこれ。ナイス。計略 OK。あー、入んねえなー。こんなに入んないもんすかこんなに入んないもんすか。その方やっとくか。すいませんな、任しちゃって。ナイス。攻撃本当に入んねえな。なんかびっくりするぐらい入んねえな。集団魔法入れとく。せっかくだから。これで動揺してくれないかな。びっくりするぐらい入んねえな。勝手。点々の剣一応入る。勝手。一斉突撃しよっか。せっかく回復したしな。こんな硬いことある？なんでそんな硬いの君。僕レベル上げしなかったからかな100リあるんだよな。アルタザール、ちなみにバチュラで殴るとどんな感じですか？あ、いいっすね。訓練横手でいいか。でもそうですね。スキャリですよ。スキャリですよ。ちょっとよくわかんない。ナイス。勝手。
も帰ってくんの？マジで言ってる。はい。もしかしてこっから撃っても帰ってくんの？帰ってくる。なんやねん。緑車で。攻撃の方が強いんかな？ショートボーがね。あ、一応5上がるんだ。なるほどね。ナイスー。その辺やっときます？意気込み残ってるから意気込みやっちゃうか。一枚かませてもらおうか。あ、いやでもこれもしかして最後に残しといた方が良かったのかもしれんな。あ、なんかそんな気がしてきた。多分最後の方が HP 削りづらくなるよね。いやー、そうですね、それはそう。あれ典型かな。まあいいや。じゃあなし。攻撃です。こっちが死ぬわ。ドーラで入れよう。ナイス。やれやれと。危ない。せっかくだからここもらっとこうか。あ、増えた。感謝。ふざけるなですわね。こんなにあれなことある？意気込みで7、はい。攻撃、ファイヤー。インブロ入るかな。ナイス。後悔先に立たずですわ。すげえ超語訳もらえる。いやー、きちー。素晴らしい。やめてくださいってば。戦技魔物砕きでいいですね。行きましょう。あの貫きか。ナイス。あとゲージ2本か。はい。きちー。ナイス。ここが正念場だ。回復しようね。間違えた。回復ライブ。助かったぜ。すげえ回復してくれんな、本当に。はあ。このターンでやらないと大変なことになりそうだな。
押せるかな。とりあえず奥にやった方がいい気がしてきたな。とはいえあと HP ゲージいくつあるんだ。10だとしても相当ときついよな。ありがとう鋼の海、今まで。17。なんで変えられないんだ。あれ、攻撃って変えられなかったっけ、対象。エンブル、アロー、はいはい。インブルが一番入りそうかな。素晴らしいですわ。最高ですわ。調子が悪いだけですわ。残しといた方がいい。でももう一旦かかりそうだよな、これな。へへへ。ワイの脳はボロボロやぞ。回復を入れられるのは、いや、これもう一旦を考えた方がいいかな。あと残ってるのは1234、1234、567。次来る攻撃。自ら攻撃したとき、60になる、60で50になるのか。全体攻撃がよく分かってないね。範囲攻撃はよくわからん。エーデルガルトにそっちはやっぱりもったいない気がするな。テオノじゃなくて鋼で魔物砕きを入れると、もったいない。ナイス。紋章が出たのか。感謝。で、151っすかー。きちー。はい、みんな回復しましょうね。これもう一旦頑張んないとダメだわ。頑張らないとダメですね。とりあえずコンスタンツを回復させて、だいぶ。かわいい。自力で回復できる人は自力で超誤薬。弓取りはまだ大丈夫だな。あと攻撃を受けてるのはアッシュくんか。回復
あ、リカバーか。ライブよりはそうですね、リカバー入れていきましょう。で、やっちゃいましょうか。別の剣ゴリゴリ受けんな。魔法の人たちがいいか。50か。ここが正念場だ。そう、そっち。こっちじゃない、その下。難しいなぁ。それ。何持ってるんだ？ライナロックか。こっちより範囲が広いんだな。鉄の剣入ります。ナイス。いい勝負ができた。すげえ超語訳くれる。手やり入り、そっちじゃないです。入ります。強えな、しかし。ナイス。負けられないからな。HP 大丈夫だと思うんだけど、どうかな。わからん。待機。あ、マジで全面展開なんだこれ。何人か死なねえ、うちのクラスの生徒。あれいなくなった。猛撃赤き衝動の反動により赤き獣の動きが鈍っているようです。次のプレイヤーフェーズの間、赤き獣は必殺回避が低下し反撃もしません。あれ転移の魔法の足のようです。食らったらすぐに合流する。あそれは現れるんかーい。一番遠距離から戦えるアッシュ君が一番近くにいる。なんちゅう話だ。このターンでやれるか。あといくつ残ってる？デミトリが届くのか。微妙に届くな。手やり。ナイス。イルダは届かないな。鉄の2回行って
そうですね、はい。回復入れてもらうと。ナイス。弱い私に負けちゃすげえ超語薬がどんどん手に入る。送る前に使わせてほしい。超語薬。狙撃だと帰ってくるんだな。ここからだと帰ってこないと。はい。鉄味噌っすね。天帝の利剣で殴ってもろて。はい。賞賛はあった。次のターンも連続で使ってこられたらもう確実に死なんですけど、どうなんですかね。回復が必要なヒルダーと、先生も回復できればしたいけど、回復、ライブ、リブロー。あまりか。回復量は同じなのか。ナイス。ありがとう。よし、ユーリス、クロード、ボンサンズ、みんな自力で回復しないと。分かってしまいました。危ないですわ。持ち物。あれ、攻撃ができる。なるほど。ナイス。ねえ、これ以上戦わせる意味ある？ないです。持ち物、超語薬。慎重に頼むぜ。持ち物、超語薬。帰って休みて。ごめんな。持ち物、超語薬と。ナイス。さあ、これで最後にしようか。できるか。まあ、反撃返ってくんだよな。家計から行くか。ここから行きますか。計略。いやー、殴るか。鉄ので、魔物砕きで22。鋼あったっけ？あ、錆びたコテ。錆びたコテは結構です。かっこいい、ナイス。先生、間に合います？間に合うね。ディミトリの回復をして、よいしょ。攻撃？ああ、そっちがね。回復をして、リブロー。助かった。ほい。計略まだ使えるんだ。結構入るな。21入んの？マジで、僕はディミトリに頭が上がらんのだが、鋼の槍だとさすがに1か。
行こう。待ち伏せ。そうなりますよね。すまん。ナイス。警戒すべきだな。そうね。とりあえずそいつやらないとダメか。どっちがこれ攻撃力魔力どっちなんだ。暴走する資源の力わかんない。この攻撃力が力由来なのか魔力由来なのか分かってないんだけど、魔法系が軒並み結構きつめに当たるってことはパワーか。これじゃない。防御20、26。先生にはやっぱこっちやってもらった方がいいか。ナイス。いって。ナイス。これでいいだろめちゃくちゃ調合薬もらってます、先生。アルタラガーラ行ってくれ。攻撃。バジュラで。いっちゃえ。ナイスー。強かったー。先生そんなに頑張れてたっけ。よかった。先生僕すすやみの師匠だと全然活躍させてあげられなかったから、よかった。はい。おい。どんどんすべて出てくるのマジで怖かったな。はい。安らがぬ魂もこれで永遠の安息を得たことでしょう。あなたにはきっと思うところがあるでしょう。もうめちゃくちゃ思うところがあるんだけど自分の母はヘロヘロだよ自分の母はが言いづれな。母は自分の母は言いづれわ。あなたの母があなたを産んだ日、私はその場に立ち会っていました。はい。あの子はもともと体の弱い女性でした。子を産むのに耐えるだけの体力もなく、あの日あなたもあなたの母も共に命を落とそうとしていました。その時彼女は言ったのです。なるほど。自分の心臓を与えてくれと。移植手術ってこと？成人女性の心臓が赤ん坊に入るのか？はい。自分の心臓は初めから動かなかった？あなたの胸の中にはあなたの母の心臓が埋まっているのです。違うものも入ってますよね。あなたを救うには誰様？けれど私はあの子を、シトリーを人として愛していました。だからいたよ。私を母のように慕ってくれたあの子を、明るい未来を願っていたあの子を暗い土の中に閉じ込めておくことなど私にはできなかったのです。埋葬したと偽ってアビスに隠し、時折会いに行っていました。それがアルファルドに見つかってしまい、このような日々。全部お前のせいやんけ。
リス。一つ聞かせろ。あの人は俺たちのことをずっと儀式のための道具としか見てなかった。ほぼ大体レア様起源なんですよね。少なくとも。うん、いやでも死にそうだったから手を加えたって教団の記録によるとよかったのでよかったと思います。あの人が道を踏み外したのが言葉通り10年前だとすると、最初はきっと。そういうのやめようよ。もういないんだからさ。あ、やっぱもういないんだ。はい。随分と切り替えが早いんですのね。私も見習わなければなりませんわ。そうだな。やるべきことは山ほどある。まずは教団に事の経緯を洗いざらい吐きに行かなきゃならねえし、解放された俺の仲間たちも面倒見てやらないといけねえ。まあ頑張って、応援してるし。私たちにできることがあれば細々と手伝わせていただきます。細々と。なんならお前の下についてる連中を俺の部下にして傭兵団でも一発。お、また博打を張る気かな。好き放題言ってんじゃねえよ。悪いことをしたとは思ってるけどよ。身から出たサビじゃん。自業自得ですわ。文句なら鏡に言いな。ひどい。ひどい。そういえば教団はアビスをどうするんだろうね。そうな。けどこうなった以上そのままってわけにはいかねえだろう。なんでアビス嫌がってたんだろうね、レアさんは。そいつと町の奴らがうまくやれるように。はーい、そういうのはまた明日やろうぜ。今はこれ幸いとアビス解体されそうだけど、そうでもないのか。だもんね。いろいろ痛いし。思えば恐ろしく長い一日でしたわ。え、これ一日？ほんまに言うとる？え、どれが一日だったの？いや、まさか。いい朝だな。うん。わからん。どれが一日だったのかわからん。地下にいたのはでもさすがに何日かあったよね。解散ですの？ええ。他の枢機卿たちと話し合い、ボルフクラッセが解散。もともとボルフクラッセは教団の保護が必要な若者のためにお、若者そのあり方27歳があなた方を縛り付けておく牢獄となってしまった。いや、別にそんな感じじゃなさそうでしたけど。解体します。あなた方も卒業ということですね。行くとこないんじゃないですか。卒業って言われてもそうなんですよね。ハピを地下に入れたのはそっちじゃん。いきなり勝手に生きてけとか言われても困るし。無論地下にとどまるというのであれば、それも止めることはしません。アビスはよるべなき者たちの町、それはこれからも変わらないのですから、あなた方を縛る鎖は解けたのです。生きる場所は自由に選べばいい。ま、そろそろ潮時ってやつか。俺は構いませんよ、レアさん。元の身の上を考えれば選択の自由があるだけでもありがたいというものですわ。レア様、私への処分は教団に協力したとはいえ、私はなんかユーリス元からそんなに力必要なかったのでは。いや、でも居心地がいいようにアルバルドさんが作ってたから。あなたはこれからも背負って行かねばならない。それをあなたが深く自覚してくれると願って、あなたへの処罰に変えましょう。心臓移植したのは分かったけど、石はなんで入れたんだろう。心臓入れただけじゃ動かないからかな。それが一番丸いんだけど。そうだな。生き方も償い方も選ぶのは。ただ今のところ説明はないよな。入れたいので入れましたになっちゃってるんだけど。いや、随分と決断が早いのね。猶予が与えられていなかったわけではないでしょう。
あ、みんな旅立っていくのか。引く手あまたですのよ。ベルディアの魔導学院がどうしても私を欲しいというので応じたまでですわ。近いうちにテートにもヌーベルの名を轟かせますから、ご覚悟はよろしくて。以前も魔導学院にいたんじゃなかったっけ？マジ？出戻り、いや、応援してます。割と地下に痛みはなかったのか。いなければならない意味はなかったのか。家族のところに顔を出してみるかな。もうずーっと会ってないけど、いい機会じゃん。まあ気に入らなくてすぐアビスに帰ってくるかも。俺は一攫千金目指して放浪でもするかね。なんか地下にいなきゃいけない理由っていうのが割となんかこのさっぱりと出ることで釈然としない形逆になってるの面白いな。なんでいたんだろう。俺とあいつはそういう関係じゃねえんだ。貸し借りなんざごめんだぞ。なるほど。俺のことはいい。お前はどうするんだユーリス。サイドストーリーと本筋のはやっぱり別なのか。サイドストーリーだとだって中にいることになってるもんな。まずは修道院の外に置いてきた部下を食わせてやらねえとな。部下っていうのは、君はまた元の家業に戻るの？そんな回りくどい言い方すんなって。今の俺にできるのはそれしかねえんだ。だがやり方も生き方も変えられる。せいぜい平穏に努力してみるさ。そっか、そういうことなら僕も応援するよ。ありがとう。お前もお前の思うマジで途ままに中から生きればいいさ。しかし心残りはうちアビスのゴロもとつきどもだ。もとのクラスの子たちは俺がいなくて大丈夫かな。また人様あんまり存在感がなかったな。抱え込みすぎだぞお前は。先生、それは抱えて大丈夫はい。アビスのことは任せて。なんでまたあんたがそんなこと言い出すんだよ。うん、僕もそう思う。確かにあんたならアビスで何が起こっても軽く片付けちまいそうだけど。私たちもアビスのことは気にかけておくわ。アビス自体が解体されるわけじゃなくて、ボルフクラッセが解体されるだけなんだ。俺は個人的にもいろいろ用がありそうだしな。ろくでもないようではないといいが、俺たちにできることはしよう。お頭なんで言っちまうんだ。解放されるかどうやって生きていけば。共存していくかどちらになるかとは思ってたけど、なんとか生きてみることだ。人間なるようにしかならねえからさ。安心しろよ。まあそれはそう。こう言いつつもユーリスは仲間を見捨てられねえやつだ。助けを求めりゃ答えてくれる。俺たちも見習わねえとな。優しくない世界だからね。きっと助け合わなきゃ生きてけないし。逆に言うなら仲間同士助け合えばきっと生きていける。しぶとくしたたかに。仲間。ああ、そうだな。あんたらも俺たちにとっては大事な仲間だよ。ずっと。じゃあそろそろ行こっか。おう、じゃあまたな。さらばですわ。めっちゃ寂しい。それじゃあな、いつかまた会う日まで。寂しい。寂しい。めっちゃ寂しいんじゃが、そうか、サイドストーリーの4人は旅立ってしまうのか。寂しい。めでたい、めでたい。けどあまりになんか寂しいな。先に旅立ってしまうんだな。そうなんだよな。本筋のキャラクターみんなずーっと一緒だから、
5年後も一緒だし。終わりですか。寂しい。これ、諸説だったな。先にクリアするの、クリアしないで、最後のエピソードだけ残しておけばずっとそのサイドストーリーの彼らと旅をできてたということにできたな。若干ミスったか。いや、わかんなかったからしゃーなしだけど、寂しい。めちゃくちゃ希望はあるんだけど、同時に非常に寂しい。10時間ぐらいだったのか。10時間44分だから11時間か。ユーリスをスカウトできるようにした。やったね。本編の支給品受け取りに、すす闇の超クリア特典が追加されました。ありがとうございます。本編にクエストが追加されました。いっぱい追加されてる。終わりですか。寂しい。はい、そうですね。寂しい、あまりに。スタッフロールとかないんですか？ないんだよな、そらな、ないよな。寂しいよー。あれちょっとネタバレやめてもらっていいですか？お前が見に行ったんだろ。はい、何も見なかったことにしよう。よし。おしまい！出ます！寂しいよー。希望があるけど、希望とともにめちゃくちゃ寂しい。もっと一緒に旅をしたかったなという気持ちを込めて、はい、ルーベンクラッセではみんなを仲間にしていきたいと思います。でもサイドストーリーの彼らとは別なんだな。そうだよね。だって、ウォルフクラッセがあるっていうことは、アルフアルドさんが生きてて、で、いずれ血の儀式を、はい、やろうってなってる状態だもんな。でも、その状態じゃないといてくれないんだもんな。でも、先生の出生の秘密がちょっと解明されてよかったな。はい。それじゃあ、おしまいにします。寂しいよはい。寂しくてなんかいろいろな疑問点とかがなんか全部流れてっちゃって、感情がすべて寂しいになってる。まあ、後で考えよう。はい。じゃあ、またね。バイバイ。寂しい。寂しい。おー。